こんじゃたかいぬです。今からね、膝が痛くて走れない人とか、時間がなくて外に走りに行けない、どうしてもね有酸素運動を家で行えないといけない人に対して有効的な有酸素運動を紹介していきます。3分間やっていきますね。まずね、足踏みなんですけど、ももを高く上げます。ももを高く上げて、次は真横に開いて、真横、前、前、真横、真横、これを繰り返すだけですね。全然きつくないと思うかもしれませんが、結構太ももの筋肉もね、地味に鍛えられます。で、股関節のね、可動域もこれで広げることができますんで、やってるとね、骨の音がコキッコキッとするかもしれません。しっかりね、太ももを上げることがポイントです。これならね、若い人でもお年寄りの方でもね、無理なく最高の成果を出すことができます。で、このぐらいの運動がね、脂肪燃焼効率としてはね、いいですね。あんまりね、息切れがしすぎるようなトレーニングだと糖質の方がね、燃えやすくなります。理想で言うとね、筋トレを行った後に、この足踏みをね3分やってもらうと、じっくり脂肪が燃えてる感覚がね、わかると思います。まあ、足の筋肉の足の筋トレのね後にやるとちょっときついかもしれません。ラジオ体操もね、非常に、効果的だなって思ったんですけど、それと同じぐらいね、この足踏みっていうのは効果的だなと思いました。で、これならね、スペースも取りませんし、足踏みぐらいだったらね、下の階に迷惑もかからないと思います。意外ときついです。ぜひ試してみてください。以上です。